皆様明けましておめでとうございます。スイス在住元バックパッカーのベネです。スイスに来て初めてですね、インフルエンザに続く気管支炎でこれまでいない体調不良を経験した12月だったんですが、年が明ける頃にようやくこんな感じで声が戻ってきて、年明け一発目の動画を撮ることができました。ちょっとまだ声が完全回復していなくて聞き取りづらいところがあったら申し訳ないです。それにしてもですね、今回仕事をしなかった期間が2週間ぐらいあったんですけれども、それでも害虫さんがいたら仕事って本当に回るんだなと、改めて気づいた瞬間でしたね。いつもは初心者向けの在宅ワークに関する動画を撮っていることが多いんですけれども、今回は新年一発目ということで、去年年末できなかった去年の振り返りと今年の抱負について語っていこうかなと思います。私がやっていることはもう何も特別なことではなくて、本当に普通の主婦ができることなんですよね。でも在宅ワークを始めてから毎年の振り返りと翌年の目標設定を積み重ねることで、もう今までこうやってやってこれていますので、ご興味がおありの方はぜひ最後までご覧いただければなと思います。2021年の振り返り動画で話していたんですが、2022年の目標は在宅ワークで年収2000万だったんですよね。結論から言うと残念ながら達成できませんでした。結果は1900万弱。去年はビジネスでは思うようにいかないことが多かったなという1年だったなと思います。でも新たな挑戦がたくさんありました。ずっと YouTube だけで情報発信をこうやってしてたんですけれども、去年は Twitter とか TikTokで旅の写真ばかり投稿してたインスタグラムも真面目に始めまして、発信ビジネスにおいてはこう今まで知らなかったことをたくさん学びました。新しいプラットフォームにおいてつながれた方も多く、もうすでに私を通じて物販を始めた方で大きな変化があった方からたくさんのありがとうをいただくことができました。新しい学びが多かった分、スイスに来てから3年目にして一番仕事に向き合った1年だったなと思います。最初の1年はそれまでずっと私が一人でやってきた物販を全て外注化して一気に楽になり、空いた時間で YouTube を始めたんですよね。2年目になるとこのチャンネルの登録者も数千人となり、でビジネスに慣れてきた傍らでフランス語の勉強も真剣に始めました。そして3年目になり、どんどん変わる SNS の変化とか新たな物販知識を学びつつ、でまた走り出したっていう感じだったんですね。右肩上がりのビジネスが一番なんですけれども、もう必ず何でも挑戦していればどこかでこう壁に当たったり停滞することってあるんですよ。そこで壁を乗り越えるための試行錯誤ができるか、正しい努力ができるかというのが大切です。そしてそれにおいて一番重要なことは、正しい方向への道しるべを教えてもらえる、正しい知識を学べる環境です。在宅で物販ビジネスを始めてから今もずっと物販をこう学んでこられている、この環境があるから私は今もこうやって稼ぎ続けることができているんですね。去年は目標達成できなかったものの、今年につながるもうこの新たな仕組みを構築することができましたし、ここから大きくジャンプするためにしゃがむ1年だったのかなと思っています。プライベートでもフランス語に苦労した1年でした。今は中級 B1 クラスにいるんですけど、もう理解できても言いたいことが言葉にならないこのもどかしさですね、仕方がないんですよね。とはいえ日常生活で言葉が分からなくて困ることっていうことはかなりより、もう最初よりも確実に成長しているので、フランス語もまだまだしゃがんでいる時期だと思って今年も引き続き頑張っていきます。でもスイスに家族で移住して3年が経ちまして、今もこのスイス移住の決断は間違っていなかったと断言できます。スイスではですね、去年はコロナを感じるということがほとんどなく、家族で楽しむ時間が今まで以上にたくさんありました。人が仕事で全然家にいないことも、疲れていることも、お金のことでこう喧嘩をするっていうことも全くなくなり、自然に触れ合う遊びがもうたくさんできて、のびのびと育児ができています。私が在宅ワークをしたかったのは子供との時間を優先するため、そして場所を選ばずに旅行しながらでも仕事がしたかったからです。先月は前半ロンドンで後半はスキー、こんな声でスキーしてたんですけど、それまでにも夏のメキシコとか他のたくさんの週末に旅行を楽しむことができて、自分が生きたい人生をこう歩み続けるっていうことは確実に果たせたかなと思っています。
で去年は在宅で2000万円の目標を叶えられなかったんですが、今年こそは2000万円の目標を、ね、達成していきたいなと思います。そしてこの YouTube チャンネルも登録者がやっと1万人目前になってきました。秋に始めた TikTok もですね、今年前半には1万人フォロワーを目指してやっていきます。2023年の目標は1万人達成後も皆さんに有益な情報を継続して提供していくために学び続けること、そして私の動画をきっかけに人生が変わったという人を一人でも多く増やしていきたいですね。今年も継続して配信してまいりますので、2023年もよろしくお願いいたします。プライベートではですね、今年はスイスの山小屋に泊まりながら登山がしたいですね。でこれをするともう完全にスマホの電波がなくなるところに数日間という形になっちゃうので、1日30分も仕事ができないのがネックだなと思っていたんですが、ずっとやりたいと思っていたことだったので今年はやろうかなと思います。フランス語では B1 レベルのテストで8割を取ること、そして去年はもう理解するだけでいっぱいいっぱいだった討論会っていうのがあるんですけど、そこで発言していきたいなと思います。やりたいことどんどんやっていかないと人生短いですからね。皆さんは去年の振り返りと今年の目標もう立てましたか？目標が大きすぎると何から行動したらいいのか分からなくなってしまいますが、すごく頑張ったらできるかもしれないこのラインの目標を立てて、でそれに向かって行動し続けると必ず人生が変わるくらいに物事っていうのは動いていきます。私はもうキャリアもスキルもない普通の主婦でした。どんな人でもいつからでも変われます。まずは目標をしっかり立てるところからやってみてくださいね。私の公式 LINE では初心者向けの在宅ワークに関して有益な情報を無料でお届けしております。今年こそは行動して人生を変えていきたい、新しいことを始めたいとお考えの方はお気軽にこちらから友達登録してみてくださいね。YouTube では初心者向けの在宅ワークに関する動画を中心に海外生活や旅に関する動画を今年も配信していきます。チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。またねー。